くしゃみで神誕生。日本書紀にはスサノオのくしゃみから神が生まれる話があります。神の誕生は日常的な動作にも神秘が宿ると考えられたのです。嵐を司る荒ぶる神スサノオ。彼がくしゃみをした瞬間、磯竹の神が誕生したと書かれています。くしゃみという一瞬の息吹が命そのものと重ねられたのでしょう。古代では息や吐息は霊力の象徴とされ、生命の源と考えられました。もし誰かのくしゃみから神が生まれるなら、強い神？それとも優しい神？よかったらコメントしてね。